ず。夏は畑仕事初めて。小さな頃にはトールの手伝いをしておったがの。そうなの？あんまり覚えてないや。帰ってきてからなんかバタバタしてたから、ちゃんと畑を見ること自体が、久しぶりだろう。なんか階段みたいな畑だね。かわいい。山間を切り開くからそうなるんだ。段畑、段々畑って言うんだよ。夏は教科書で読んだよ。段々畑ではみかんを作る。愛媛とかではそうだろうね。ここでもできるとは思うけど、この広さじゃ無理だよ。25メートルプールくらいの大きさの畑が縦にようやく2面並ぶだけ。でもこの山深い至らずへよくぞ畑を開けたものだと大人になればしみじみ思う。でもここに電線があるってことは、これを電柱か、これ電柱だよな。電柱と電線を持ってきた人間がおるってことやろ。そっちの方がすげえと思うわ、おじさん。だってあの山を、この山を、あの山というかこの山を、この長いさ、ほら、あの電柱ってさ、一本ものだからさ、ね、真ん中でくっつけたりとかできんわけやねんか。電線は丸めてトラックに詰めやなんとかなるけどさ、電柱に関してはさ、長い車に乗せてね、やらなあかんわけやんか。途中ね、道が狭かったり木々が引っかかったりして大変なわけやろ。なのにここに持ってきたわけじゃん。それはすごいよね。じゃあこの畑は何を作るの？高吉が健在だった頃にはいわゆる家庭菜園であった。うちで食べる野菜をちょこちょこと。じゃの家庭菜園、お芋とか。じゃの、じゃがいもにキャベツに大根、人参にほうれん草。不細工じゃったが味の方はなかなかであった。すごいね。僕も夏葉もこの畑のお野菜で大きくなったんだ。きちんと手入れしてあげないとね。うん、夏葉頑張る。まずはやっぱり草むしりからだよね。はーい。しゃがみ込み、雑草を抜けばすぐわかる。畑思ったより荒れちゃってる。隅と飛車角じゃやっぱり野良仕事は無理だよね。分かってて帰れなかったんだから頑張らなきゃ。うんとかしょっしょ、どっこいしょ、雑草抜きます。よっとかしょ。飛車角抜ける。手伝ってくれ。おおさ隅。大きな株だね。ちっちゃい雑草だけど。笑い事では。ここは抜けた。スミちゃん、一個貸しだよ。アリスのアリス。アリス、どうしたの？窓から見えたから来ちゃいました。昨日登校日でしょ。課題出たんじゃないの？明日からやります。直竹さんに怒られるよ。怒りませんよ、ちゃんと計画があるんですから。計画？はい。まず今日は私がトールさんの畑仕事をお手伝いします。うん。で、トールさんが暇な時に私の課題を見てくれるんです。いいアイディアだと思いません？良いのはお主の都合だけじゃろ。
人手は多い方が早く終わりますしね。ね。まあ、うん、そこまで言うなら。やったー！はーい、みんなで畑仕事だ。アリスも夏葉もはしゃいでる。そんなに好きなら自分の分も草むしりしてくれないかな。てか畑の外のは抜いちゃダメだよ。そっか、じゃあ畑仕事おしまい？いや、土を起こして石を取ろう。土を起こす？どうやるの？うん、こうしてスコップで地面を切ってゴロッと地面を下から上に返すんだ。さすがトールさん、手つきいいですね。スズメ100まで踊り忘れずというやつか。ブランクあるから、明日筋肉痛ひどそうだけど。夏葉もやりたい。土おこしは力のいる仕事ですけ、夏葉お嬢はわしと石取り競争しましょうや。石取り競争？何それ？起こした土に混じった石をこうして取って、大きいのをたくさん取った人が勝ちですけん。簡単、夏は一番取っちゃうよ。なっちゃん、誰か忘れてない？モノベノの石取りクイーンと言われたこの私を。じゃあ夏葉はモノベノの石取りプリンセス、お姫様。あ、そっちのがいい。言うてる間にひょいひょいひょいっと。楽しげな声のおかげでシャベルの動きも軽快になる。思ってたよりずっとスイスイ重労働をこなしていける。ま、こんなもんじゃろう。うわぁ、びっくりした。よほど集中しておったのじゃな。え、ああそうみたい。いつの間に畑の全部がきれいにひっくり返る。あ、ひっくり返ってる。麦茶を入れてまいったぞ。石取りもしまいにするがよろしかろう。じゃあの、もう取れる石も残ってないけん。へへん、夏は一番。負けちゃったかな。あ、手ぬぐい。スミちゃん、ありがとう。あー、スミちゃん、気が利く。普通のことじゃ。すましてるけど、頬がちょこっと赤くなってる。冷たい麦茶って、こんなに美味しいんだね。畑仕事の後だからかな。夏葉、頑張ったもんね。日当たりになるといかん。塩もひとつまみ舐めておくがよいぞ。日当たり？熱中症のことだよ。お日様の日に食当たりの当たり。熱中症って怖いんだよね。夏は、お塩舐めるよ。うん、失敗。塩分を取ると水分が体に入りやすくなるんだよ、確か。
小皿に盛られた塩をつまむ。塩味の後の麦茶がまた美味しい。働かなくちゃこの美味しさは味わえないよな。うん、美味しいし気持ちいい。で、あろうの。さて、頑張って水も回しちゃおうかな。あ、お手伝いします。水を回すって？畑に水を入れるんだ。どうやって？お風呂から運ぶの？それじゃ大変だろう。外に畑仕事に使う水道があるんだ。お家の水道と違うの？お家のお水は井戸水でしょ？トールさんの家の。そうなの？このお家に井戸なんてあったの？あれ、夏葉まだ見てなかったっけ？あるよ、裏庭に。夏葉見てくれ。ああ、一人で井戸危ないですけ。夏葉について社格がすっ飛んで言ってくれる。ポンプでがっちり固まってるし、今はもう危なくないけど、ありがたいな。なんか機械ついてた。井戸の中見てみたかったのに。あそこで汲んでるのがお家のお水。畑のお水は村のタンクのお水を使うの。村のタンク？来るとき見たでしょ、物部の川。あの川からポンプで汲み上げて、タンクから水道で回すんだ。こんな山の上まで？昔はなかったそうだけどね、今の村長さんが作ってくれたんだって。へえ、村長さんすごいね。働き者なんだ。実際村長がトンカンやったと思わせちゃったな。まあ実際にそう思っても害はないけど。夏葉、タンクのお水も見たい。すぐに見れるよ、元栓開けるだけだから。はい。どう？出た？出ておるが、なんじゃか濁りが全然抜けぬぞ。濁り？ああ、ほんとだ。赤ちゃけてる。なかなか透明にならないね。そういえば、トールさんたちが東京へ行ってから掃除をしてないような。え、あ、って、そりゃそうか。畑仕事しなきゃ使わないもんね、この水。まだ赤いよ、お水。しょうがないか。直竹さんがお暇な日にでも水普請を頼んでみよう。水普請って？共同水槽の…ぶっちゃけて言えばタンクの掃除。タンクの内側に入ってひたすらゴシゴシやるんだ。夏葉やりたい。本当に？結構すごいよ、タンクの中は。すごいって何が？暑いし臭いし何より汚い。なんでだか入り込んじゃった鳥とか虫とかの死骸が。いやー、夏葉やめとく。は、私手伝いますよ。一緒にやっちゃいましょう、今。え、アリス？あ、
なら大丈夫かな。なんですかそれ。でも実際平気ですよ。虫でも鳥でも。こう見えてもモノベノ生まれのモノベノ育ちなんですから。うん、知ってる。あ、そうだ。ちょっと待っててください。言ってアリスが有島家へとすっ飛んでいく。え、あのアリス？手伝うと言ったり待つと言ったり落ち着かぬ女じゃの。お待たせしました。早いねアリス。ママに話してきたんです。ナオコさんに？何を？あのですね、水不振したらご褒美にクッキー焼いてくれるそうです。クッキー？ナオコさんのクッキーか、美味しいんだよな。で、スミちゃんとなっちゃんに手伝ってほしいんですって、クッキー作り。やる！夏はやる！クッキー作ったことない。アリシマアリスよ、わらはそんな洋菓子になぞ。クジラのクッキー型、この前ママ買ってきてたけど。クジラの型？それはあれか、それを使うと。もちろん、かわいいクジラさん型のクッキーが作れるよ。洋菓子には興味がないが、あれじゃ、夏葉を一人にしてしまうのも忍びない。可愛いの。スミちゃんも一緒にクッキー焼こうよ。という次第じゃ。すまぬが、トール。ウィス、頑張ってきます。夏葉、スミ、美味しいクッキー作っといてね。夏は頑張る。ふむ、任せておけ。飛車角はどうする？そうですの、わしはママが、味見。そう、飛車角さんにはクッキーの味見係をお願いしたいって言ってました。よし、来た、マカ先生。うわ、荒れてるな。労働水槽の周りには僕の腰まで覆ってしまう背の高い草が生えまくってる。こりゃ中身の方も怖そうだな。でもまあ、とにかく水を抜こう。タンクの水の入り口を閉め、排水用の蛇口を開く。うわ、なんていうか濃いね、ドロッとしてるよ。ああ、水神様、あんまきついのは許してください。トールさん、このタンクなんですけど。アリス、後ろで縛っとるのかわいいな。うん、これごと交換したくなるよね。そういうのじゃなくて、ここ前にも二人で来たの覚えてます？二人で？二人きり？
あったようななかったような。ありました。私はしっかり覚えてますよ。ああ、水抜けたみたい。ダバダバと吐かれた、吐かれてた水が水滴になってタンクとの別れを惜しんでる。じゃ、開けるよ。気をつけてくださいね。タンクの上蓋を回して開けると、あ、思ったほど臭くない。これなら、大丈夫、入れる。じゃあ、私もお邪魔します。滑らないように気をつけて。平気ですよ。って、うわ、大盛況ですね。ネズミ、鳥、おー、ヘビもいますね。レアキャラ。嬉しくないレアキャラだな。てか、なんでここで死ぬのかな。パイプに運ばれてきちゃうのかもしれませんね。浮かばれないよね。死骸の他にも錆に苔、匂いに油断しちゃ、しちゃったけれど、汚れの方は予想以上だ。これで水が濁らなかったら嘘だよね。その方が怖いですよね。気づかず飲んじゃったりしたら。想像したら素直に怖い。消毒とかフィルターとか厳重なとこだと、ありそうだし。とにかく頑張って掃除しよう。はい、ゴシゴシやっちゃいましょう。こすりまくりましたね。もう手がだるだる。よく頑張ったね、アリス。おかげでかなり綺麗になった。それにしても暑いですね。もう死にそう。てか出よう。風に当たれば少しはマシだ。あら、ドロドロになっちゃった。ぐったりぼやいてアリスはドロドロになったジャージを、ってうわ、あらま、あ、ちょっと下に T シャツ着てますよ。いや、お前女だったら誰でもいいのか、トール。貴様、この女だったら上でも下でもいいのか。その T シャツが汗で透けてる。ぴったり肌にくっついている。もう指摘するとあれだもんな、眼福じゃなくなるから。お前は黙るよな、トール。お前は黙るやつだよ、トール。ブラと肌の凹凸、おへそのラインまでくっきりだ。薄く肌色が覗いて妙に生めかしい。すごい、めっちゃ観察してめっちゃ語るやん。そう、エロゲ主人公あるある。なんか女のエロを語るときはもうね、中世の詩人かのようにね、饒舌に語るからね。ブラの色は淡いグリーン、水玉模様までわかる。チブサの盛り上がりと谷間のコントラストが魅惑的で、トールさん、喉乾いてるんですか？え？ああ、うん。夏あの時はこんなに語らんかったな。私、水筒持ってきました。じゃっじゃーん。ほっぽり、美味しそうな水音が揺れる。飲ませてあげますね。え？うん、あ？お前やったな。流れ込んでくる冷たい水、重なってるのは温かで柔らかいアリスの唇。やったな、お前。お、キスしてる、されてる。理解してても混乱してて、流れ込んでくる何もかもを飲み込めない。
アリスが唇を押し付けてくる。水。ああそうだ、僕水飲むんだ。やってんな貴様。飲み込めば唇が離れる。美味しかったですか？飲み損ねた水がアリスの胸元にこぼれている。こいつわざとやっとるってことか。まあそれそうだよな。足りません？もう一口飲みます？うひょ。いやいいよ。その誘惑が甘すぎて飲んだら逆にカラカラに乾いてしまいそうで。これで2回目ですね。え？ああ。キス。そうだ、2回目だ。1回目もここで。1回目もここで？あの時も不意打ちだった。もっと全然短くて軽いキスだったけど。覚えててくれたんですね。よかった。私のファーストキスなんですもん。え、あ、うん、覚えてた。バカか僕は。思うけど上手に言葉が出てこない。上手に上手に表現しとるくせに。排水口を閉める。元栓を開きタンクに再び水を満たす。ああ、お掃除終わっちゃいましたね。帰りましょうか。そうか、多分夏葉がおらんかったら、夏葉とかスミがおらんかったらちゃんと襲っとったやろうな。ちゃんと襲っとったろうな。あーあー。え、あ、うん、スミちゃん、クッキー作って待ってますよ。なっちゃんじゃなくてスミちゃん。アリスが全部知っているようで、でもだったらどうして僕にキスをするのかわからなくって。な、夏葉、上手にできてるかな。なっちゃんですか？もちろん上手に作ってますよ。だといいよね。うん、帰りましょう。クッキー冷めちゃうともったいないですし。だね。うん。こっちのクジラはニコリさん。すごいな、あの隅の瞳孔が開ききっとる。もう完全にこいつハマっとるやん。クジラが笑っておる。こっちのクジラはネムネムさん。おお、クジラが眠っておる。なんと愛らしい。だから海はないからな。山魚はおっても、海魚はおらんからな。山魚、川魚はおっても。山魚ってなんだ。おらんからな。なるほどな。でこっちのクジラは女の子。まつげぴょーん。だからそれこそあのクジラみたいなでかい、まあ魚ではないけど哺乳類って、あれって哺乳類だっけ？やっけ？まあどっちでもいいわ。うん、あのクジラみたいなでかいさ、あのそのね、生き物がおるってこと自体がそもそも隅の常識の範疇ではもうなんか本とかでしかないわけだから。本も結局ちっちゃいんやが、ね、テレビなんか見るようなあれじゃないだろうし。なるほどな。それはクジラに憧れるな。なサメかクジラだよな。でもどちらかといえばスミはクジラっぽいよな。ナツアはサメっぽいけど。まさしく可憐なオナゴクジラじゃ。
やー、夏葉には恐るべき才があるの。チョコペン残っててよかった。ただいま。お邪魔します。あー、トール、ちょうどいいところへ。有島家の玄関を開けるや否や、隅の大声にご指名される。トール、見てみろ、夏葉は天才じゃ。え、なになに。夏葉が描くとクジラに魂が宿るのじゃ。顔を描いてるだけだよ。ほんとだ、すごいな。クジラ型のクッキーにチョコペンで顔を描いている。いろんな表情のクジラがたくさん。いや、これ本当にたくさん。すごい量作ったね。大皿三枚ってママ？だってなっちゃんもすみちゃんも可愛いんですもの。楽しくてついね。青子さん、ポニーテールとかにしたらめちゃくちゃいいんだろうな。楽しかった。ハートと星と猫とツリーに雪だるまクリスマス。これあるだけ全部の型を出したのよ。このハートはお兄ちゃんの。ありがとう、でかいな。ハートだけでも5種類くらいある。さすが、女の子のいる家は違うな。ママが好きなんですよ、型見つけるとすぐ買っちゃうの。だって楽しいんだもの。あ、そうそう、お茶入れましょうね。うん、ちょうだい。もうお掃除大変だった。本当にクタクタですよ。疲れに甘いもの効くわよ。早く食べたいな。味見はバッチリですけ。このクジラたちを食べようというのか。これほど愛くるしい存在たちを。でもスミ、カビさせちゃったらそれこそクジラさんたちかわいそうじゃない。それはそうじゃの。うむ、愛するがゆえおいしくいただかねばならぬのか。スミの瞳がうるうるしてる。なんか僕もピーちゃんのことを思い出しちゃう。食べるって本当に大切なことだな。はい、ハーブティー。うちの庭で採れた葉っぱなんだけど。ハーブ作ってるんですか？いいですね。これ、紅茶？うん、ハーブで作ったお茶。ハーブって薬になったり香りを楽しむ葉っぱのことよ。なっちゃん、ポットを見てみて。なおこさんの指さす先にはとてもおしゃれなガラスのポット。わあ、お花が入ってる。かわいい。そうなのよ、かわいいでしょ。お腹空いてきた。いただきます。つる。はい、いただきます。わーい、あ、うん、きく、甘い。いただきます。うん、クサクサク軽くて美味しいな。
すごいね、アリスちゃんのママ、お料理上手。なっちゃんたちが手伝ってくれたからだよ。うまい。この甘さ、わらわは一生忘れはせぬぞ。すごいな、泣きながら食べてる。クッキーしょっぱくなっちゃうぞ。スミのクジラ好きも相当なとこに来ちゃったな。おすまぬ、わらわが独り占めなどと。え、あ、いや、そんなつもりじゃ。はい、じゃあ女の子クジラさん、おいしい。スミちゃん、甘くておいしいよ。そうか、うむ、それは何よりじゃ。ナツアの笑顔にスミも小さく微笑み返す。うん、そうだ、美味しく食べるのが何よりだ。じゃあ僕もいただきます。んで、あれ、さっきのと味が違う。うん、いろいろトッピングしたんだよ。チョコとアーモンドとくるみとメイプルを混ぜたりココアを入れたりもね。すごいな、全部味わわなきゃ。あらあら。食べ過ぎると夕飯入らなくなっちゃうわよ。